怠け者はあまり寝ない。怠け者はその名前やイメージとは裏腹に、実は野生ではあまり寝ない動物である。研究によると、野生の怠け者は1日に約910時間しか眠らないことが分かった。動物園などで飼育されている個体が長時間眠るのとは対照的であった。次に、怠け者は動きが極端に遅い理由として、代謝が非常に低いことが挙げられる。彼らの体はエネルギーを節約するためにゆっくりと動き、食事もほとんどが葉っぱであるため、消化には1週間以上かかることがある。これにより、活動が極端に制限されていた。さらに、怠け者は泳ぎが得意である。水中では意外にも素早く動き、長い手足を使って効率的に移動する。森の中では遅い彼らが、水辺では機敏に泳ぐ姿は驚くべき事実であった。怠け者はあまり寝ない。ご視聴ありがとうございました。